コンピューターサイエンス学部人工知能専攻のタゴです。これから人工知能専攻の特徴について説明します。人工知能の技術はここ数年で爆発的に進歩しました。人類は将棋でも碁でも人工知能に勝てなくなっています。さらには画像情報を使って自動車を運転したり、病気を迅速に見つけ出したり、個人を見分けたり、絵を描いたり、会話したり、ロボットを動かしたり、金融技術でお金を儲けたり、ありとあらゆることに使われるようになっています。人工知能専攻では、まず ICT のプロとしてやっていく基礎を習得した後に、多くの魅力的な実習を通じたアクティブラーニングによって、人工知能技術の基礎となる機械学習を勉強し、それを用いたデータサイエンスやVR などのヒューマンインターフェース、ロボットなどに適用することを体験します。また、プログラミングスキルに加え、コンピューターの原理、複数の技術者が協力して複雑なものを作るための手法、ビジネスや社会に関する知識など、多くのことを学ぶことができます。人工知能専攻では、進化の著しい人工知能分野で、本物のプロフェッショナルを育てるため、経験豊富な教員が全力でサポートします。一緒に未来社会を切り開いていきましょう。